皆さんこんにちは。今回のトピックはスクリプティングデブブリッツデイです。今回のトピックにあるデブブリッツデイというのは最近ユニティで行われている1日限定イベントの総称です。特定のカテゴリーについてユーザーの皆さんから質問を募集して開発チームのメンバーがそれに直接回答するという企画です。先日開催されたスクリプティングデブブリッツデイは C# スクリプティングシステムをテーマにしたものでした。今回はフォーラムとディスコードの2箇所で開催されました。ちょっと中身を覗いてみましょうか。例えばこのスレッドではネイティブアレイのリードオンリー版であるリードオンリーネイティブアレイを追加してほしいと提案されていますね。それに対する答えは、as read only span メソッドを使えば、read only span として参照できるから、それを使ってくださいというようなものになっています。この span に関する言及は他のスレッドにもありました。このスレッドでは、最近 Unity の新しい API では span を使い始めているけど、既存の API でも span を使えるようにしてほしいという意見が投げられています。回答はそれに同意するものとなっていて、今後スパンへの対応を進めていくし、具体的に対応してほしい API があったらリクエストしてというようなものになっています。こういった開発側の姿勢や温度感みたいなものを得る機会ってなかなか他にないんですよね。このデブブリッツデイは公式のアナウンスやドキュメントでは共有されにくい細かな情報を補うための機会になっていると思います。あと今回のデブブリッツデイで特に興味深かったのは CoreCLR への言及が繰り返されていたことですね。CoreCLR は .NET ランタイムの一種です。Unity では現在 Mono をランタイムとして使用していますが、これを最新の CoreCLR に入れ替える話が進んでいます。この CoreCLR への入れ替えが実現すれば .NET 環境の近代化が実現することになります。具体的にはパフォーマンスの向上や最新機能へのアクセス、デバッグツールの拡大などが期待できます。このスレッドでは CoreCLR になれば Mono の倍以上は速くなるよみたいなことが書かれていますね。まあ実際には条件次第になってくるのであまり過剰な期待はしない方がいいと思いますが、とにかく CoreCLR への移行がとても重要な課題になっていることは確かです。このスレッドではベクターマス関係の機能が複数存在していることについて疑問が投げられています。例えば3次元ベクトルを使う場合、 Unity に古くから存在するベクター3と新しく実装されたマセマティクスパッケージのフロート3とどちらを使うべきかという問題があります。ここへさらに .NET で提供されているシステムニュメリクスのベクター3クラスなども選択肢として加わることになります。このスレッドでもはっきりとした答えは出されていませんが、.NET のシステムニュメリクスの重要性が今後増すのではないかという雰囲気がなんとなく感じられます。CoreCLR への移行が実現すれば、.NET のベクタークラスも SIM と命令セットによる高速化が期待できますからね。関連する話として、こちらのスレッドでは CoreCLR の SIM と対応について触れられています。最終的には Unity のベクタークラスもマセマティクスパッケージも全て CoreCLR によって最適化されることを目指しているようです。やっぱり CoreCLR への移行があらゆる部分でキーとなってくるんですね。もう一点、個人的に興味を持ったのはアシンクアウェイトについて触れたスレッドです。ここでは最近 Unity で対応の進んでいるアシンクアウェイトについてどう使っていくべきかという質問が投げられています。回答としては、Unity が提供しているアウェイタブルクラスを活用してほしいとか、バリュータスクは使用をお勧めしないとか、いくつか要点が挙げられています。このあたりのアシンクアウェイトの対応の進捗については、また別の機会に詳しく触れたいですね。最近は Unity 標準 API としてキャンセレーショントークンが提供されるようになったり、いろいろとアシンクアウェイトが使いやすい環境になってきています。何らかのまとめやハウトゥーなどを提供できたらと思っています。今回はこんな感じでスクリプティングデブブリッツデイについて解説しましたが、いかがでしたでしょうか。このデブブリッツデイは最新情報がいろいろと飛び出してくる貴重なイベントなので、自分と関係するテーマで開催された時にはぜひ内容をチェックすることをお勧めします。今まですでに SRP とか UI とかマルチプレイヤーとかいろんなテーマで開催されてきています。
次の開催時期とテーマはまだ分かってないですけど、まあ、まだオーディオとかアニメーションとかやってない気がしますね。開催のタイミングは Unity for Games の Twitter アカウントなどでアナウンスしてますので、興味のある方はぜひフォローしてみてください。今回の動画が参考になったという方は、高評価やコメントいただけるとありがたいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。